戦国時代、天下取りを目指し、多くの武将が覇権を争った。しかし、その中で最強と称され、敵から恐れられた男がいる。その名は、武田信玄。織田信長が唯一、正面から戦いたくないと恐れた男、徳川家康が戦場にて、秒で敗北し、トラウマを植え付けられた男。彼の率いる武田軍は戦国最強の騎馬軍団と呼ばれ、戦えば勝ち、攻めれば領土を拡大し続けた。なのになぜ天下を取れなかったのか。今回は甲斐の虎武田信玄の生涯を5分で解説します。幼少期と家督相続。武田信玄幼名晴信は1521年開国、現在の山梨県に生まれました。父武田信虎は甲斐を統一するも戦を繰り返し、家臣や民衆からの評判は最悪。民衆は疲弊し、家臣たちも信虎のやり方に不満を募らせていました。そんな中、晴信は信虎の出張中に19歳でクーデターを決行。信虎を駿河の今川義元のもとに追放し、自らが武田家の当主に、まさに革命児としての第一歩を踏み出しました。最強の戦国武将へ。信玄の戦い方の特徴は、負けない戦をすること。強敵には無理に挑まず、勝てる相手から着実に領土を広げる。信濃、現在の長野県へ進出し、次々と豪族たちを倒していきます。しかし、そんな信玄にも試練が。信濃の豪族、村上義清にまさかの2連敗。信玄は初めての敗北に直面し、多くの側近を失いました。ここで信玄は、ただの武闘派ではなく、知略も持ち合わせていることを証明。3度目の戦いでは、武力ではなく調略を駆使し、村上義清を追放。ここから彼の戦国最強の伝説が始まります。川中島の戦い、最強 vs 最強。信濃を手中に収めた信玄の前に最強のライバルが現れます。それが越後の龍、上杉謙信。2人は宿命のライバルとして川中島で5度にわたり戦いました。中でも有名なのが第4次川中島の戦い。この戦いでは謙信が短期で武田本陣に突撃し、信玄が軍配でそれを防いだという伝説の一騎打ち地が生まれました。織田信長の台頭と信玄の選択。1560年、織田信長が桶狭間の戦いで今川義元を討ち取る。今川家との同盟が崩れたことで、信玄はすかさず駿河へ侵攻。しかし、ここで問題発生。武田家は海に面しておらず、今川と敵対したことで塩の供給がストップ。これを見た上杉謙信は、戦は正々堂々とやるものだと、なんと敵である武田家に塩を送る。敵に塩を送る。この言葉の元になった出来事です。この戦いは大きな犠牲を出しながらも決着はつかず、引き分け。まさに最強と最強のぶつかり合いだったのです。天下取りへの最後の戦い。信玄は着々と西へ進軍。この時、反信長勢力として全国の大名が彼の動きを注視していました。そしてその途中でぶつかったのがあの徳川家康。結果は家康秒殺。家康はもうダメだとパニックになり、命からがら敗走。この戦いは三方ヶ原の戦いと呼ばれ、家康にとって人生最大の屈辱となりました。後に天下人となる家康ですら、この時の敗北を忘れることはできず、自ら敗戦の姿を描かせるほどのトラウマになったと言われています。そしていよいよ信玄の最終目標、それは上洛、つまり京へ進軍し織田信長を討つこと。しかしここで信玄は病に倒れます。1573年、3年間私の死を隠せと遺言を残し、信玄はこの世を去りました。武田信玄の遺産。信玄亡き後、武田家は息子武田勝頼の代へ。しかし信玄ほどのカリスマ性はなく、織田徳川連合軍に滅ぼされてしまいました。もし信玄が生きていたら天下は変わっていたのかもしれません。戦国時代を語る上で決して外せない武将、それが甲斐の虎武田信玄なのです。また信玄は軍事だけでなく内政でも優れた手腕を発揮。信玄堤という治水工事を行い、領民を水害から守りました。そのため領民からの信頼も厚く、名君としての評価も高いのです。いかがでしたか。戦国最強とも言われる武田信玄。もし彼が長生きしていたら
戦国の歴史はどうなっていたでしょう。思いを馳せるたびにワクワクが止まりません。信玄の軍略、当時、そしてそのカリスマ性は今でも多くの人を引きつけています。それではまた次回の5分でわかるシリーズでお会いしましょう。